後ろ姿綺麗な女、大体かぶす。どうもファンキーズのサトシと、ファンキーズのカズロでーす。今日は新メンバーに来てもらってます。お、どうぞ自己紹介を。虫の中で一番殺されやすいランキングナンバーワンのモスキートンです。お前蚊じゃねえだということで今日やっていきたいのはゲップとくしゃみを一緒にしたらどうなるのかってことですね。それをやっていくためにこれ止まらない無限ゲップパウダー、これを今日は2個あります。この2個とこのこぼすな。気づかないんですけど今水こぼしちゃいましたね。すごい、このコップに水が入ってます。この3つを使ってやっていきたいと思います。それではやっていきましょう。小よりを作っていきます。前回の動画で僕小よりを作ったんですけど、いや、これよりつく。喋れや、その後。続けろよ。とにかく負けばいいの。いや、まず、長いね。ベリベリベリ。匂いどんな。ほっとけてくんね。顔が全然違う。なんか、ラムネの匂い。リンゴ酸含有食品。なんか臭い。じゃあまず僕からいきたいと思います。これ。中身はこんな感じになってますね。飲んこんなで、感じにこれ飲んで、白いつぶつぶですね。これ飲んで、水飲んで、鼻にやる。お前そっちに入れちゃダメだろ。よし。これ本当に嫌なんだけど。これ、量多くね。大丈夫か。一応先そっちじゃないでしょ。先くしゃみしちゃうじゃん。あ、じゃあ俺がやる、俺がやる。いや、じゃあやっていきたいと思います。で入れるナッツ。待って、じゃあこれを飲んでから、もう早いわ。はいこれを飲んでから、全部ね。いきます。じゃあ。おいおいおい。俺思ったけど水1個じゃ足りなくね。サトシ頑張れ。めっちゃ飲むやん。これどういう出るゲップ出そう。ゲップがくしゃみがゲップ対くしゃみではくしゃみの方が先でしたね。じゃあ僕はやっていきます。これ全部入れた？うん。あやばくね。吐きそうになるよね。くそ。でも俺の器。今出てきたわ。ちょっと溜めて頑張って。ちょうだい。ちょうどいいかな。あ、やべ、水もうこんなしかない。くしゃみきたな。じゃあ僕行きます。待ってこれもちょっと飲んでいいか。これも飲んで、はい、これも飲めいいから。早く飲め、はい、全然ゲップ出ねえんだけど。くしゃみの方が絶対早いよね。危ない。わざとでしょ今のは。出た。なんで同時に。じゃあもう一回チャレンジしていきたいと思う。あ、水がないっす。水を。待って、男なら水いらねえだろ。本当だよ。お前水なしでどうやって飲むねこれ。俺さっきやったんですけ超まずいぞ。
もう口に入れた瞬間吐きそうになるよね。やばい。お腹が膨らんでますね。水取りに行ってきます。いや、コーラお前、コーラギップを出しやすくするためにコーラにしました。今のところくしゃみが一番強いですからね。俺全然よく出ないんだけど。出ない。やばい、噛んだ。隠れちゃった。下に置き、下に置き。じゃあ僕からやっていきたいと思います。これはまずいぞ。マジ薬みたいな。いやー、やだ。もう一袋いく。お前こんな出すなよ。鼻は鼻。あ、小より作るの忘れてた。俺は先作っていいから。ダメだ、無理か。いや、めっちゃ泡立ってんじゃん。はい、全部入れろ。やべえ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 、これゲップこれ。やばい。よいしょ、飲んでみますね。まだに一回もゲップが出ない。しょっぱいですね、これ。じゃあ、はい。一袋じゃ足りない系。じゃあ、はい。飲め。全部飲め。いや、いいから、それが面白い。全部飲め。一つもう。泡もな。汚ね。早く。嘘だろ、お前やめろよ、お前。やめろ。お前吐くな。大丈夫。口の中で爆発してる。メントスコーラ口に入れてみたみたいになってます飲み物が欲しい。早く行け。じゃあ入れてくわ。あ、やべえ、危ない。ゲップが体に変わる。俺にやべえ、小よりをね、バカじゃないの。小よりを入れてみたってや小よりをコーラにつけて鼻に入れたら痛いのか。え、ちょっとやっていこう。コーラにつけて。うわ見せろよ。しょっぱな感じ。コーラ風味の花。大して痛くないですね。みんなゲップ出んのに俺だけ出ないんだけど。なんで？出てない。俺人間だよね。おい、お前今糸引いた。今惜しかったよ、めっちゃ。